この分かれ目ですね。そして根元をこっちとこっちに行ってるから、こっち側はこっち向きに乾かす。こっち側はこっち向きに乾かす。根元を分かれ目のこっち側をこっち向きに乾かす。これを何回乾ききるまで、根元のところを何回もこっち行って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 を繰り返す。こうぱっくり分かれずに済むのでやってみてください。